皆さん、海賊って聞くとどんなイメージがあります？ドクロマークの旗を掲げた黒い帆船、財宝の山を積んだ宝箱、ワイン片手に踊る海賊たち、あと船長はめっちゃ偉そうとか。まあパイレーツ・オブ・カリビアンの見過ぎですね。でもそれ全部間違ってるとは言いませんが、半分以上ファンタジーです。現実の海賊、いやいやもうとにかく地味でヤバくて理不尽で、それでいてちょっとかっこいいという時代だったんです。この動画では大航海時代に実在した海賊たちの知られざる生活や意外すぎる常識をバンバン掘り下げていきます。1位、大航海時代の海賊とは。さてまず大航海時代をざっくり言うと、15世紀後半から18世紀前半にかけてのヨーロッパ諸国がガチで世界中に出ていって、新大陸あったとかこの島内のもんってやってた時代です。でその裏でうようよと現れたのが今回の主役、海賊たち。この時代の海賊たちは基本的に国家の権力とは無。でも時には国家に雇われた合法的な海賊もいました。それが試略船とか略奪許可証を持った海賊ってやつです。でも合法だろうが非合法だろうが、やってることは大体他人の船を襲って金目のもん奪うって話。はい、完全にアウトですね。ちなみにこの動画で扱うのは特に黄金期と呼ばれる1670年から1730年頃のカリブ海の海賊たちです。ここがまさにパイレーツ・オブ・カリビアンの舞台。でもあの映画とは裏腹に、リアルの海賊たちは毎日が病気との戦い、食料はウジ虫、船長は選挙制、収入は一攫千金と笑えるぐらい過酷で、でも確かに夢のある世界だったんです。2、当時の海賊たちの航海の様子と奪ったもの。さてまず最初にぶち壊したい海賊のイメージ、それが財宝どっさりってみんな思うでしょう。海賊イコール金銀財宝、宝箱、キラキラのネックレス。ほぼ嘘です。実際の海賊たちが奪ってたのは小麦、塩、干し肉、石鹸、ロープ、布地、火薬、ワイン。要するに完全に生活必需品。夢がない。いやいや彼らも現実を生きてたんですよ。当時金銀財宝を積んでる船なんてそんな頻繁にうろついてない。むしろそういう宝船ってのは重装備で護衛も多いからリスク高すぎて狙えない。一方でちょっとした商船なら防衛力ゼロ、乗ってるのは商人と水夫だけ、奪っても怒られにくいということでめちゃくちゃコスパがいいわけです。実際バッカニアと呼ばれるカリブ海の海賊たちは大体これらを奪って生活してたんですね。でもただの強盗集団じゃないのが海賊の面白いところ。海賊たちは襲撃の時乗組員を殺すことはあんまりなかったんです。どういうことと思うでしょう。海賊が一番欲しいのは船そのもの。沈めたらもったいないわけですよ。それに操縦士や航海士ってのは超貴重な人材だから、むしろ仲間に引き入れるんですよ。よっしゃ、今日からうちの仲間や。嫌ならまあそのまま海にぽいだけどなって感じ。いやどっちにしろやばい。乗ってた船員たちからしてもこの船ブラックだったし、こっちの方が自由ありそうじゃねってなって普通に海賊になるやつも多かったんですよ。3、船での生活の様子とルール。海賊たちの娯楽。じゃあ海賊たちはどういう生活してたのか。これもまた想像以上に地味で壮絶です。まず船の中の環境。ベッドない。プライバシーない。換気できるか。シャワー夢のまた夢。寝る場所は甲板の下、ジメジメした木の板の上。雨が降れば浸水、日差しが強ければ灼熱地獄。下手するとウジ虫が湧くビスケットと一緒に寝てたって話の。当時の海賊船ってのは水が腐るんですよ。貯蔵してる水が数日でドロドロに腐って緑色になっちゃうんで飲み水がない。だからみんな酒ばっか飲んでた。ビール、ワイン、ラム、朝から晩まで飲んでる。全員ほぼアル中。でもそれしかないから仕方ない。さらに博打は禁止、理由は簡単。喧嘩の元になるから。じゃあ何してんのって話ですが、彼らの娯楽は楽器演奏、ダンス、物語の語り合い、そしてめちゃくちゃ語る船長の悪口。地味だけど意外と楽しそう。あと意外かもしれませんが、海賊たちは結構ルールに厳しかったんです。例えば仲間のものを盗んだら即処刑、仲間を裏切ったら即島流し、船の中で勝手に喧嘩したら罰金っていうガチの海賊ルールブックが存在してたんです。映画で描かれる好き勝手やってる荒くれ者の集まりとは全く違って、実はちゃんとした共同体として機能してたんですよね。4、海賊の種類と試略許可証。さあここからさらにディープに行きましょう。今回のテーマは海賊の種類。実はですね、海賊と一言で言ってもその正体はめちゃくちゃ多様だったんですよ。特に大航海時代には主に3つのタイプに分類されます。いきますよ。1、本物の海賊イコールアウトロー集団。まず最初がいわゆるガチの海賊。これはもう説明いらんですね。国家の許可なんか一切なく、自分たちの利益のためだけに暴れ回る連中。襲う相手は問わず
奪ってなんぼ正真正銘の無法者で、もちろんどこの国からも犯罪者扱い。ただしここが面白いとこなんだけど、このガチの無法者たちの中にも自分たちの倫理やルールがあったってのが面白い。2、視略線プライベーティア。さて次、プライベーティアって呼ばれる海賊。この人たちはですね、国家から略奪許可証をもらって活動してた公認の海賊です。これ正式名称で視略許可証って言うんだけど、超ざっくり言うと、うちの敵国の船は襲っておけい。ただし奪った財宝は丸割りうちに収めてねっていう国家からのスーパー理不尽な許可証。これが当時マジで合法扱いなんですよ。しかも視略船は祖国に帰れば英雄みたいな感じで、やってることは海賊なのに表向きは軍事行動って扱いになるんです。すごくない？これだからイギリスがスペインにムカついてたら、スペイン船は OK 牧場。ってことで視略許可証を乱発。逆に仲良くなったら即回収。海賊ははい即失業。もう完全に国家の都合で振り回されてる。さあ、宗教系海賊バルバリアン&マルタ海賊。そして最後が宗教系海賊。これはですね、キリスト教 VS イスラム教の宗教対立の中から生まれたもので、いわば信仰に燃えるガチ勢です。例えばバルバリ海賊、イスラム教のは十字軍への復讐だと叫びながらカトリックの船をバッサバッサと襲撃。マルタ海賊、キリスト教側異教徒は天罰だとイスラムの船をフルボッコ。もうね、怖いとかじゃなくて戦争そのもの。現場はもう宗教対立バトルロイヤル。このように当時の海賊と一括りに言っても裏にある事情はめちゃくちゃ多様だったんですよね。しかもそれぞれが自分たちは正義って思ってるからたちが悪い。激ヤバ海賊エドワード・ティーチ。お待たせしました。ここからはヤバい人個人編に突入です。その名も黒ひげことエドワード・ティーチ。いやもうこの人見た目からしておかしい。黒ひげのビジュアルがヤバすぎる。髪ボッサボサ、ヒゲモッサのさ。しかもヒゲに火薬の導火線を編み込んでたってどういうこと？でその導火線に火をつけて煙もくもくで現場に登場。完全にビジュアル系ホラー演出で相手を威嚇。マジで敵の指揮をされるにはぴったり。顔に火が当たってやけどしなかったの？普通にしてたと思う。もう壊され麻痺してたんじゃない？ピストル6丁持ち。あとこれもヤバい。黒ひげ常にピストル6丁を胸に装備してたんですよ。なんでそんなにって思うでしょう。理由は単純。当時のフリントロック式ピストルは一発しか撃てないから、いちいちリロードなんてしてられない。だったら撃ったら捨てて、はい次みたいなノリで持ってたらしい。でもこれ普通に重いよね。戦う前に腰やられるやつ。死後の伝説がまたヤバい。でそんな黒ひげ最後は当然ながら討伐されるんだけども、撃たれた後首を落とされたにもかかわらず胴体が海を3周泳いだっていう伝説があるんですよ。いやそれは無理あるやろ。でもね、それぐらい恐れられてたのはガチ。とにかく見た目やばい、性格やばい、戦闘スタイルもやばい。完全に伝説級のホラーパフォーマーです。6、実は当時の人気職業海賊人口数が多かった。さて海賊って人気職業だったのって疑問ありますよね。答えははい、割とガチで人気でした。海賊って当時の若者の夢だった。実際1700年前後の黄金期における海賊人口は少ない説1000人から2000人、多い説5000人から6000人って言われてます。全然少ないじゃんって思った人、比較対象が大事。当時のイギリス帝国海軍の総人員数約1万3000人です。つまり海軍総人員数の4割近く海賊という戦闘勢力がいたわけ。もうこれ完全に国家レベルの敵です。有名海賊はガチの艦隊オーナー。しかもですね、有名な海賊たちは個人どころか艦隊持ちでした。例えば黒ひげの船アンジョ王の復讐号、300人搭乗の大型船バルソロミューロバーズ通称ブラックバード、4隻の船プラス500人の部下ヘンリー・モーガン、37隻の海賊船プラス約2000人の配下。これもお国です。しかも陸地より船の上の方が自由だったし、給料もしっかり分配されるし、職場の理不尽も少なかった。だったらあれ海賊の方がよくねってなる若者が出てくるのも納得ですよね。7、海賊たちの体制と海軍について。さてここからは海賊の組織について見ていきましょう。海賊って無法者の集まりでしょ。その場のノリで行動してそう。いや全然違います。むしろ海賊たちはめちゃくちゃ組織化されてたんですよ。実はガチガチの分業体制だった。海賊船にはちゃんとした役職がありました。例えば船長、航海士、砲撃手、クォーターマスター、大工、一社、コック、音楽係などなど、完全に自給自足の海上国家なんですよ。ちゃんと機能分担があってルールがあって、その上で船を動かしてたわけです。しかも民主制だった。もっと驚くのはここ。なんと海賊たちは民主主義を採用してたんです。何をどう決めるか多数決、誰がトップに立つか
選挙、しかも全員に1票の平等な投票権。黒人だろうが白人だろうが年齢関係なく船に乗ってるってだけで1票。これ現代でもなかなかないレベル。ガチでアメリカ独立戦争より早かったんじゃないって言われてるぐらいです。そんな彼らの敵、それが海軍。そんな自分たちで組織を作りルールを決め自由に生きてた海賊たち、彼らにとって最大の敵、それが当然国家の海軍です。特にイギリス海軍。当時のイギリスは7つの海を制する帝国として世界最強の海軍力を誇ってたわけですが、逆に言えば世界一海賊に悩まされてた国でもある。この後詳しく話しますが、イギリス海軍も実はかなりヤバいというかブラック企業顔負けなんですよね。8、当時の平均収入と海賊の収入差がヤバい。海賊って危険だけど儲かるんでしょう。はい、めちゃくちゃ儲かります。じゃあどれくらい儲かったのか、ここで当時の一般的な船乗りの年収と比較してみましょう。一般の船員の年収。民間商船の水夫、年収15ポンドから30ポンド。イギリス海軍の水兵、年収20ポンドから35ポンド。現在の日本円に換算するとだいたい150万から300万円くらいです。ざっくり換算、生活費込みでギリ暮らせるレベル。じゃあ海賊の収入は。小規模な収益、1回で数百ポンド。大きな戦艦、1000ポンドから4000ポンド。つまり1回の遠征で1億円稼ぐやつもいた。しかもこれ下っ端の話です。上層部や強奪した船そのものをゲットしたやつなんか数億円レベルの利益を得てたケースもあるんです。もちろん危険はあるけど一攫千金で引退っていう夢が本当に実現できちゃってたんですよね。実際に一発稼いで引退した例も。記録に残ってる中でも船に1年乗って資金貯まったから引退して酒場経営始めましたっていうまるでサクセスストーリーな話がゴロゴロあります。やばくない？命がけだけど成功すれば億万長者。そりゃ若者たちが憧れるのもわかりますわ。9、当時の海軍徴兵制度とその徴兵方法がやばい。でその若者たちがなりたくなかったのが海軍の水兵。今でこそ国家を守る誇り高き軍人ですが、当時は違った。もうね、やばい、ブラックすぎるというか犯罪、強制徴募という合法的誘拐。イギリス海軍当時人手不足だったんです。そりゃそうです。きつい、給料安い、逃げ出すやつ続出。そこで考えたのが、じゃあ無理やり連れてこようという合法誘拐。強制徴募とは、港にギャングみたいな男たちが現れる。若くて元気そうな男を見つける。いきなり後ろから殴って気絶させる。目が覚めたら船の中。おめでとう、君は海軍の一員だ。これで終了です。しかもこれを合法にするための法律がありました。国公認です。裁判でも合法判決連発。この制度にブチギレた港町の人々が何度も裁判を起こしても、国家の海軍力維持のためには必要です。はい、合法、頭おかしい。いやマジで。リストラも地獄。で、いざ戦争が終わると、君たちもういらないから現地で解雇ね。帰りの船ないよ、歩いて帰ってねっていう鬼畜ムーブ。結果現地で放り出された数万人の元水兵たちがじゃあ海賊やるしかねえだろと海賊化していく流れになるわけです。もう完全に政府が海賊製造機になってるという地獄の構造です。10、民間商船の方が実情はもっとヤバかった。じゃあ海軍がやばいなら民間の商船で働くのはどうなの？これめちゃくちゃ気になるとこですよね。でも答えはさらにヤバい。マジでシャレにならん。民間商船の闇、給料天引きまずい。例えば商船の船長、この人めっちゃ権力ある。なんと乗組員の給料をいくらでも天引きできるというチート仕様。理由は今日の挨拶が元気なかった。荷物の積み方が雑だった気がした。お前の目つきが気に食わない。こんなので1ヶ月分の給料がバッサリ消える。てかそもそも給料が満額支払われることがめったにない。実際には約束の金額なんてただの幻で、気づいたらお前の分は全部総裁だとか言われて終了。船内の生活は海軍以上にブラック。さらに生活環境、ベッドなんてあるわけない。飯は超まずいビスケット。殴る蹴るの暴力は日常茶飯事。船長の機嫌が悪ければ甲板に吊るされて放置。もうね、人間扱いされてない。そして問題はどこにも逃げ場がないってこと。海の上に出たら最後船長が絶対、法律も監視も何もない。お前の命は俺のものくらいのノリで指示される。完全に海上版ブラック企業。結論、だから海賊になる。こういう地獄を経験した元商船員たちは港に戻ってもこう思うわけです。もうマジで二度とあんなとこのだね。あれならまだ海賊の方がマシかも。そしてそのままあっち側へ。つまり海賊って楽して稼ぐ連中じゃなくて地獄から抜け出すための選択肢だったんです。11、意外な海賊船船長の決め方とは。さてここであなたに質問です。海賊船の船長ってどうやって決まると思いますか？腕っくしで決闘して勝った方がボスになるって思ったでしょう。不正解です。実は選挙で決まります。ガチの選挙制。全員1票。海賊船では
船に乗ってる全員が平等に一票を持ってました。黒人でも白人でも若くてもベテランでもとにかく仲間として乗船してるなら平等で、誰が船長になるかを投票で決める。もうこれ完全に民主主義、むしろ今の企業よりよっぽどクリーンです。立候補、演説、投票、即日開票。例えば有名な事例、18世紀カリブ海で活動してた海賊船ロイヤル・ローバー号。この船である日突然部下のシンクソンが俺の方が船長にふさわしい気がすると挑戦表明すると、即その場で選挙戦スタート。推薦人を立てる。それぞれが船員の前でガチ演説、投票&開票。勝者がその場で新船長に。しかも選ばれた船長が最初にやるのは全員に酒をおごってパーティー開催。めっちゃ平和。船長は交代される前提だった。ちなみにこの選挙いつでも開催されます。部下が最近あの船長ダメじゃねって言い出したら即スタート。そのせいで船長たちは常にプレッシャーと戦ってたんです。選ばれなかったら無人島に一杯の水とキストル1丁だけ渡されて島流し。えぐい。12、船上の権力とクォーターマスター制度について。じゃあそんな民主的な海賊船の中で船長の暴走を防ぐ役職ってあったのか。ありました。その名もクォーターマスター。クォーターマスターとは、クォーターマスターはめっちゃ簡単に言うと船長と対等の立場で船内のことを全部管理する人。船長が戦闘担当の将軍だとしたら、クォーターマスターは生活担当の内閣総理大臣。この人の仕事は財宝の管理分配、食料の配分、船内ルールの運営、船員同士のトラブル調整、罰則の実行。もうめっちゃ重要。権力は船長と完全に対等。このクォーターマスター、船長と同じくらい権力持ってました。むしろ船長が暴走したら止める役として存在してた。だからある意味では船長をクビにできる最終兵器みたいな立ち位置でもあったんです。ちなみにこのクォーターマスターも選挙で選ばれます。当然だよね、みんなの生活かかってるから。分け前にもルールが。ちなみに財宝の分配ルールは超明確で、船長2人分、クォーターマスター2人分、砲撃手1点の人分、乗組員1人分ぴったりって感じ。この分け前は船に乗る前に契約として提示されるので、聞いてなかったとかは通用しません。しかも船長が勝手に隠し財宝とか持ってたら即クビです。もうマジで平等と信用が命の組織だったんです。13、当時の船上生活の様子が激ヤバ。さあここまで聞くと海賊って自由で平等でなんか楽しそうって思った人もいるかもしれません。でもね、最後に言っときます。船上はマジで地獄です。船同士の戦いイコール超接近戦。海戦って聞くと大砲バンバン撃って遠距離で勝負するイメージあるでしょう。でも現実は違います。船を横付けして縄端の矢板でつないで直接敵の船に乗り込む。つまり海の上での白兵戦になるんです。剣と斧とピストルでもう大乱闘スマッシュブラザーズ。しかも甲板は滑るし火薬は爆発するし、味方と敵ごちゃ混ぜ。銃もやばい、剣もやばい、何もかもやばい。当時のピストルフリントロック式って言うんだけど、これがまためちゃくちゃ不安定。一発しか撃てない。雨に濡れると不発、火薬が暴発することも。だから一発外したらほぼ終了。その後はナイフか剣か素で、そりゃ黒ひげもピストル6丁持つわけだ。医療も地獄。すぐ切断。そして最もヤバいのが怪我した後、海賊船には一応繊維がいるんですが、その治療法というのがすぐ切り落とす。なぜか感染症で死ぬくらいなら腕や足を捨てた方がマシだから。義足義手だらけの船員たち。だからね、海賊たちってみんな義足つけてたんですよ。海賊のイメージで木の義足、フックの腕ってあるけど、あれはガチです。しかもそれを勲章みたいに誇ってた。俺は3回切られて言ってるんだぞ。で、食い物も地獄。ビスケット、ウジ虫、干し肉、塩まみれでカッチカチ、野菜、フルーツ、なんそれ状態。ビタミン C 不足で解決病になって鼻抜け落ちたり足が腫れたり、最悪死にます。それでも船の上で踊って歌って生きてた。マジで人間の生命力ってすごい。まとめというわけで、大航海時代の海賊たちのリアルいかがでしたか。パイレーツ・オブ・カリビアンの裏側にはこんなにリアルで壮絶で、でもちょっとかっこいい世界があったんですね。無法者の集まりと思われがちな海賊たちですが、彼らは彼らなりに秩序を持ち平等を大事にし、仲間と共に生き抜いてたんです。現代で言えばブラック企業を辞めてスタートアップで革命を起こした人たち、そんな風に見えるかもしれません。そりゃ人気出るわけですよね。リスクは高いけど夢はあった。ということで今回はここまで。最後まで見てくれて本当にありがとうございました。ぜひいいねとチャンネル登録よろしくお願いします。そしてこの海賊も紹介してほしい、ここをもっと深掘りしてほしいなどリクエストがあればぜひコメント欄で教えてください。それじゃあまた次の動画でお会いしましょう。